2015年1月17日、今回は頭の形、骨格に対して片方は15度、片方は60度で全部同じように切っていって、左右の違いを見ていきたいと思います。で、通常はレイヤー、セームレイヤーのグラデーションというのをいくつかこう場所場所で変えてスタイルを作っていくんですけど、まあ、全部同じので切ることによっての違い、あとはその角度ね、これだけスタイルが変わるっていうのを見ていきます。で、初めに骨格ですね。だいたい変わり目っていうのがこのようにあるんですけど、この線は通常ないので、それを手っ取り早く分かるためには、こういうふうにコームなんかを当てて、この浮くところですね、ちょうどこの浮くところ、ここに線がちょうど間、ここが骨格の変わり目になります。で、慣れるまではこういうふうに測って取ってあげてもいいかなと思います。で、こちら右側、この右側はそのままセームレイヤーじゃなくて15度のローグラデーション。で、三つ襟のところまでは引っ張って切ります。で、上もここですね、骨格の変わり目を取って、この下のガイドに対して15度の角度で。で、上も同じく頭の骨格の形を読み取って、そこからの15度。で、三つ襟のところまで引きます。で、反対側。で、こちら側は今度は指2本分60度で切っていきます。で、同じく三つ襟のところまで集めて切ります。ポイントはしっかり根元から引き出して、頭の形同じ状態に指を持っていき、下のガイドから、あとは指何本分とか、まあ、分かりやすく一応そういう風にしてるんですけど、60度の場合は指2本分、45度の場合は1本分と2本分の間という、ここではやっています。上も同じく。で、三つ襟まで集めたところで
ちょっと左右を見てみます。はい、仕上がりがこんな感じで、レングス下の長さは一緒なんですけど、角度がこっち側はもうほぼセームレイヤー、重なりがもうない状態のセームレイヤーからちょっと角度をつけた状態なので、少しだけ丸みが出るハイグラデーションで、反対側は逆に結構かぶせてますね。60度で切ってるローグラデーション、重めのスタイルですね。で、同じこのレングスでも角度を変えていくだけで、厚み、下に溜まってる厚み具合が、これ全然削いだりとかもしてない、ただ乾かしただけなんですけど、随分変わってきます。なのでこの一つ一つのこの角度というのをこうコントロールできるようになると、こう無駄にこう削いだりしなくて、軽めのスタイルだったりできるし、しっかりとあの骨格に合わせたところで、例えばこの下の半分ですね、これを今度は逆にレイヤー状に持っていく、もっと薄くしたところで上はちょっと丸みがある、こうメリハリをこう出すスタイルとかもちゃんと骨格を理解した上で、こう角度のコントロールができてると、こう簡単に作ることができるようになります。なので今回あの角度によって随分スタイルが変わるっていうことが分かったと思うので、今度はと左手、パネルを持つ左手とコームですね、コーム、これも大事なんですけど、次回はそのあたりをやっていきたいと思います。今回は以上でした。